はい、じゃあ次36番ね、いきます。次の式を因数分解しなさいね。まず1番ね、x の2乗プラス 3y プラス 1x プラス y プラス 4、2y マイナス3。もうこれはね、整理された形、x についての二次式って見れるじゃん。ってことは、かけてここ、もうかけてここって、これかけるこれだよね。で、これ足したものはここにあればいいでしょ。1y、2y 足して 3y、4 マイナス3足して1になってるよね。だからこれとこれ、そのまま持ってくればいいでしょ。x プラス y プラス 4x プラス 2y マイナス3ね、因数分解終了。大丈夫で、次2番ね、x の2乗プラス 3xy プラス 2y の2乗マイナス 6x マイナス 11y プラス5ね。じゃあこれどうしましょうね。まずすぐに次数見るんです。 x について2次 y について2次、次数一緒だよね。だからアルファベットの早い方ね、若い方 x について整理していきます。まず x2 個付きここだけ、 x1 個付き x1 個付き、これ 3x でくくれるよね。 3x でくくったら y が残ってマイナス2で、残り 2y の2乗マイナス 11y プラス5です。そうしたらこの式ってさっきの1番と同じ式でしょ。今 x について見てるんで、まずかけてここってことは当然2乗の前1以外足すきかけだよね。かけて 2×1、 5は 1×5 で、足すきにかけて10、足すきにかけて1、これ足して真ん中のマイナス11にしたいんだよね。ってことはここにマイナスがあればいいでしょ。21が2かけて5、足すきにかけて足すきにかけて足したもの真ん中の数字になってるよね。だから 2y マイナス 1y マイナス5ってことは、かけたのはここで、これとこれ足したのはここにあればいいよね。 2y 足す y3y あるよね。マイナス1マイナス5マイナス6あるよね。だからこれとこれそのまま持ってくればいい。これが答え。大丈夫。はい、じゃあ次3番ね。3番、まず2種類文字があります。すぐに次数 x について2次 y について2次一緒だよね。だからアルファベットの早い方 x について整理していきます。 x2 個付き x1 個付きマイナス x でくくってます。マイナス x でくくったら 2y マイナス x でプラス1で、残り x ないやつ y の2乗プラス y 引く2。そうしたらこれ x についての二次式と見れば、かけてここが欲しいんで、これ因数分解します。すぐにこれは因数分解できるよね。で、かけてここ足してここ、そういう数を探す。ちょっとここマイナスなんでここ1なんですけど、あえて足すきがけいきます。1×1 だよね。あとこれそのまま書いただけです。で、足すきにかけて y-1 足すきにかけて y プラス2、これを足してマイナス 2y マイナス1マイナス 2y マイナス1にしたいんです。ってことはここにマイナス、ここにマイナスがあればマイナス y マイナス y でマイナス 2y マイナス2プラス1でマイナス1なってるよね。ってことはここにマイナスがあればいいでしょ。ここにマイナスがあればいいでしょ。で、足すきがけ終了。 x マイナス y マイナス2 x マイナス y プラス1、これで答え。もう慣れねこれね。で、次4番ね。4番も x について2次 y について2次一緒なんで、アルファベットの早い方 x について整理します。 x2 個付き x1 個付き x でくくりました。で、x ないやつ 2y の2乗マイナス y マイナス6で、当然かけてここが欲しい。で、2乗の前に1以外足すきがけね。2は 2×1 マイナス無視して6は 3×2 足すきにかけて4足すきにかけて3、これ足してマイナス1にしたいんです。ってことはここにマイナスがあればいい。ってことはここにマイナスだよね。 2y プラス 3y-2 です。で、2乗の前にさらに1以外があるんで、また足すきがけいきます。2は 2×1 かけてこれ
y-2y プラス3と書きました。たすきにかけて 4y プラス6、たすきにかけて y-2、足して真ん中 5y プラス4になるように数字の組み合わせを考えるんだね。これなってます。だからもうこれでたすきがけ終了で 2x プラス y-2、x プラス 2y プラス3、これが答え。はい、じゃあ次5番と6番ね。いいですか。まず5番、すぐに次数、アルファベットの若いの x の2乗ね。いいですか。次数一緒なんで x について整理します。x2 個付き、x1 個付き、x でくくって y プラス7です。で x がないやつね、これってことは当然今 x について整理しているんで因数分解かけてここだよね。で2乗の前マイナスのまま因数分解はしません。いい？プラスにするためにこれ全体をマイナスでくくってここプラスにしてます。いいかい？でここまでいったらこれ因数分解かけて4足して5できるよね。1と4でしょ。で今度2乗の前に1以外が来てるんでたすきがけ2は 2×1 でかけてここマイナス無視して y プラス 1y プラス4って書いただけです。でたすきにかけて 2y プラス8、たすきにかけて y プラス1、これを足して y プラス7にしたいんです。ってことはここにマイナスがあればいいよね。マイナス y で y です。マイナス1で7なのね。ってことはここにマイナスがあればいいでしょ。因数分解終了。2x マイナス y マイナス1、気をつけてね。ここ x プラス y プラス4ね、これが答えです。じゃあ次6番ね。次6番 2x の2乗プラス 5xy マイナス 3y の2乗マイナス x プラス 11y マイナス6です。すぐそれぞれの文字の次数に注目。一緒だよね。だから x について整理していきます。2x の2乗 x1 個付き x でくくったら 5y マイナス1、 x ないやつ後ろに並べただけです。で当然ここ因数分解したい。2乗の前マイナスのままは因数分解しませんからね。マイナスでくくってプラスにしてます。で2乗の前1以外が来てるからたすきがけかけて3は 3×1、 6は 2×3、たすきにかけて9、たすきにかけて2でマイナス11にしたいんです。ってことはここにマイナスがあればいいよね。ってことはここにマイナスがあればいい。だから 3y マイナス 2y-3 って因数分解ができる。でさらにたすきがけね。x について今度見たら2乗の前1以外たすきがけです。かけて2は 2×1 で今これ y-3、3y-2 って書きました。でたすきにかけて 6y マイナス4、たすきにかけて y-3 でこれを足して 5y マイナス1にしたい。ってことはここにマイナスがあればマイナス1プラス6で5、マイナスマイナスでプラス3、マイナス4でマイナス1です。ってことはここにマイナスがあればいいよね。ってことは 2x マイナス y プラス3、x プラス 3y マイナス2ね、これが答え。